私とリカを組ませてしまうなんて神様も意地悪ですわね。僕とサトコの愛で優勝は楽々いただきなのですよ。ニパーン。今日は可愛いのがご褒美だからレナは強いよ。頑張るよ。というわけで今日のレナは絶好調だ。悪いことは言わんから降伏することをお勧めするぞ。誰が戦わずして降伏などなさいますの。その言葉そっくりお返ししましたよ。ニパーン。ニカちゃんも可愛いよ。ボンも使えり。何をやってんですのリカ。火に油を注いでいるのと同じですよ。だって面白いのですよ。ニパーン。ふぅ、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 お持ち帰り。しっかり遊ばれてるな。ほらレナ、正気に戻れ。ここで負けたら意味ないぞ。レナは負けないよ。オトセもリカちゃん、サトコちゃんもお持ち帰り。できるものならやってごらん。遊ばせて。お料理の時間ですわね。どうもごめんください。すみませんがお尋ねいたします。どなたかしら。あまり見かけない方でございますわね。何かご用なのですか。マイクで道を尋ねてるならなでなでしてあげますのですよ。ええ、実は紅白一対のオットセイを探しています。お心当たりはございませんか。ささい違うよ、そいつだよ持ってるのは。久しぶりだね、フルベ家のリカちゃん。ミーママなのですよ。ミー、お久しぶりなのです。挨拶はいいからさ、話には聞いてるわよ。なんだかすっごいお宝を見つけたんだって。持ってはいますけど、今日の部活の商品だから受けられませんわよ。ってことは、おばさんが飛び入り参加して勝てたらもらえるわけだね。ねえ、そうとも言いますです。なら決まりだね。カサイ、2対2だよ。あんたも加勢しな。
ミオンさんの母上とは粋な飛び入りでございますわね。行きますわよ、リカ。お料理の時間ですわね。まだまだ余裕があるわ。まだまだ余裕があるわ。あるよ。大丈夫よ。あら、大切大誕生。あるよ。大切大誕生です。そんなもの。それは甘いね。そんなもの。年貢は少し静かにしましょう。そんなもの。まだまだ。それよ。余裕がある。まだ。やられた。そんなもの。
大石さん、見つけました。あの子たちです。北条さん、古瀬さん、こんにちは。こんにちはなのです。私、警察の方に探される覚えはありませんのよ。実はですね、あなたたちが大変珍しい宝物を持っているという噂を聞きましてね、ぜひご利益を分けてもらえないかなと思いましてね。そんな危険な宝は良くない。警察で没収するよ。いやいやな、ちょっとお借りするだけなんです。女の子のいるお店で使えばもってもてじゃないですか。部活の商品ですから、勝てばあげてもいいのですよ。ちょっとリカ、あなたなんてこと言ってますのよ。なんだ、古瀬さんも話せばわかるじゃないですか。大石さん、これ本当に公務なんですよね。行きますよ、赤坂さん。モテモテ。お料理の時間ですわね。いらしません。快速第3条です。受けられないか。化粧まだまだ時期もないか。準備は効かない。準備は受けられないか。次はこうはいきません。
ませんわね。出直してこいですわ。大石もコテンパンなのですよ。お腹撫でてあげますです。なでなでニパーン。探しましたよ二人とも。何でも勝てば素敵なご褒美があるらしいじゃないですか。また変なのが現れましたのです。相手の心を自由に奪える魔法のオットセイなんて、この愛の伝道師入江恭介が手にしてこそふさわしいとは思いませんか。なんだかさっきから妙なのが立て続けに訪れますわね。誰かがこの部活のことを言いふらしていますよ。鶴瓶さん、北条さん、やっと見つけました。ヒエム、オットセイが欲しいのですか。話は聞いています。縁結びの力とは名ばかり。人心を惑わすとは悪魔の力に違いありません。先生が没収して埋葬します。入江も知恵もオットセイが欲しければまとめてかかってこいなのです。やれやれ、今日は退屈しませんわね。ではリカ、入江も知恵もやっつけてダブルなでなでなのです。ニパーン。それでは参りますわ。お覚悟。お料理の時間ですわね。対策第3弾に参りますわ。生きてきて。それくらいでは。これはどうです。これはどうです。まさか
私の資格をことごとく倒すなんて、おちびさんたちにしては頑張るのね。ということはあなたが黒幕でございますわね。200年の封印が解けたふわらずの勾玉、その恐ろしき力はおちびさんたちの手には余るわ。なんでもすごい縁結びの魔力があるそうじゃないか。僕たちもあやかりたいなーなんてね。あれは縁結びどころか地獄の共演を招き入れる最悪の渦よ。18世紀末に天より現れた勾玉の魔力は村中の若者を惑わし、そんな一の美少女をめぐって血で血を洗う恐ろしい戦いとなったというわ。つまり200年前にも今日みたいな大騒ぎがあったわけなんですよね。ついに予言の再来かと思ったら、あなたたち部活メンバーが面白おかしく部活で勝敗を決めてしまうなんて嘆かわしい。血とか惨劇とか楽しみにしてたのに。今時の若者は争い慣れてますのです。あーもうつまんないつまんない。もっと悲鳴とかうめきとか血とか絶望とか裏切りとか。黙って聞いてりゃとんでもないこと口走ってやがりますのね。富武さんもハンデを選んだ方がいいと思いますけよ。いやあでも惨劇もまだ間に合うと思わない？それはどういう意味ですか？だって私たちがおちびちゃんたちを倒してふわらずの勾玉を手に入れるだけでいいんですもの。私なら部活の商品なんてバカなことはしない。うまく使って立ち回って世界中を大混乱に陥れて、世界は阿鼻叫喚の地獄絵図になるの。私はその中心で高笑いなんだから。あ、こういうところとか可愛いだろ。富武さんは東京に帰ったらメガネの歪みを直して恋愛道を一からやり直すことをおすすめしましたよ。地獄絵図ももちろん面白そうではありましたです。でも僕は今回の使い方でも十分楽しめていますですよ。わかってるわ。私が現れるのも楽しめる範囲だったと言うんでしょう。さあ、さとこ、行きますですよ。かかってこいなのです。邪魔よ。
そのオットセイさん、やっぱり二人では結構するのか？みー、二人で勝ち取ったから当然なのですよ。いいのいいの、羨ましいの。私たちコンビの勝利の証なんですわ。仲良しの二人がさらに友情を深め合うのもいいかもね。もともと仲のいい二人が持ち合うなんてもったいないな。こんなものがあってもなくても私たちはずっと仲良しなんですのよ。みー、ではさとこ、赤と白どっちがいいのですか？あれ、ねえリカ、どっちがどっちを好きになるオットセイでしたっけ？さて、どっちの色がどっちの色を好きになることになっていたでしょう。白が赤を、いえいえ、赤が白を、あれあれ、赤が白が、さとこちゃんってなんで色違いに弱いのかな、かな。えい、どっちでも同じですわ。ということは、この白いオットセイを持っているとさとこが大好きになってくれるのです。ならばそのオットセイは私が預かります。さあさとこちゃん、今日から私のことはご主人様と呼んでください。ダメです、私が預かります。あん、さとこ、今日から私のことは